ヤブガラスティック、はい、増田君は知ってるだろうと思うけど、はい、最近私はファーストファッションというよりは、オールドギ古着にハマってるんですよ。そんで、まあこの間ね、髪をカットしに下北沢行った時に、はい、下北沢って、うん、今カレー屋さんと古着屋さんがいっぱいあるんだって、はい、なるほど、うん、もうでもオールドギは下北沢ほらシカゴとか昔からね、そうそうそうあるんだけど、ね、でももっといっぱいなってきたらしい。そうなってるんだ。でカレー屋さんも、まあ、すごい進出してるんだって。カレー、うん、でカットしてくれたタケちゃんっていう男の子がいるんだけど、はい、その人がルーさん面白いよって言うから、うん、終わった時に、はい、下北沢のその古着屋さんちょっと探しながら行ったんですよ。もちろんタケちゃんカレー飯好きですよね。カレー飯大好きです、ね、あの人に一つあげたら喜んでる、ね、うん、そんで、はい、カレー飯は食べなかったんだけど、その時はね、でその古着屋さんいっぱいあったんだけど、はい、結構まめに 見たりするのよ。3軒ぐらい見たんだよ。そしたらいいものもあるし、はい、まあいらないなっていうのもあるわけじゃない、まあ、当たり前だよ ね、好みがあるんだけど、はい、で別にどうのこうのっていうわけじゃないけど、なんかねインポートもの、うん、外国のものを、うん、専門に扱ってる古着屋さんもあった。おーいいですね。そんでさ、はい、まあちょっと時間あったから入って、うん、で見てたら、はい、60s とか 70s、はい、だから60年代70年代のインポートもののセーターだとか、はい、カーディガンとか、はい、ジャケットとか売ってるとこがあった。おそんでどうしようかなと思って、もういいやと思って、はい、洋服もいっぱいあるから、はい、うん、でもと思って見たら、はい、色が違うのよ、カラーが。なるほど。そんでさ、はい、要するにバックヘアっていうの、後ろ髪を引かれちゃって帰ろうと思ったんだけど、はい、そんでちょっとルックしたら今日持ってきたの、うん、これとこれを買ったんですね、うん、これは70年代だと思うんですけど、ここにロサンゼルスって書いてある、ね、ルサン、ね、これヘビーですね。ね、ヘビーなんだけど、ね、昔のやつですよ、うん、重いんだけど、重い、でもこれあったかいの、あったかい、うん、だからコート着なくてもいい、うんうん、ロサンゼルスって、うん、ちょっとでは着てみましょうか、はい、うんうん、これはいいね、いい色ですね。しかもねネイビーっていうの、うん、外国のってさ色違うじゃない、ね、分かる分かる、マスだったら分かると思うけど、なんていうの、昔群青色ってありましたよね。群青色なんてあったよどういう意味なのか分からんけど群青って言葉だけ覚えてましたよ。ちょうどね私の体型にフィットして、おでボタンがすごくいいんだよね。いいですね、うん、でこれを息子に見せたら、ショーにこの間、はい、ね、親父、うん、いい買い物しちゃうなって言われた。次男も古着が好きな、そんで今度一緒に行こうよって言われて、おー、うん、いいっすね。で今度行くことになったの。どうこれ、おー、いい、いいでしょ。おー、そうっすね、こんな感じです。おー、あんまりドバッとしてるの嫌なんで、うんうん、このぐらいこのラインでいいですね、うん、まあシンプルだけど、うんうんうん、いいと思う。これでシャツでもいいし、はい、ハイネックでもいいし、うんうん、もう一つ、これ今着てたやつ、これは後でまた説明します。そのお店で、はい、これも買っちゃった。おお、そう、これなんかね、うん、いいですね。これね、ちょっとこんな感じ、うん、でね、これ裏地がブラックなの。うんうん、で今私はブラックすごい好きだから、はいはい、これがねヨーロッパから来たらしいんだ。おお、うん、まあ、そんな感じしますね。そうですね。でこれもやっぱり60年代か70年代だって言うんだけど、また増田君さ、はい、この何カットがいいでしょ。いいよね、うん、うん、そんで、はい、これを次男に見せたらいいなって言うんだよそんで、はい、でパッて見たら、彼はうちの次男は生意気なんですけど、こうやって裏地をこう見るわけ、裏っていうか、そうすると、うん、親父さこれ見てみなって、こう積み合わせの時ちゃんと綺麗になってるって、ここの点点点点と、だから赤と何グリーンの、はいはい、これもちろん、うん、ね、うん、パッチワークっていうかこうやってるんだろうけど、はいはい、でこれがちゃんとなってるのは、はい、いいもんだって。ほらこんなところなんて黒とグリーンのなんて見事な
縫製ですよ。なるほど、ね、本当だ、うんうん、でそれを見て、はい、うわーいいなーっつって、すごいですね、うんうん、僕も知らなかった、そんなこれいいと思うな、うん、いい、なんか夜時期のロケ、ああいやいや絶対いい、まあ、あの、うん、もう暑くなるから、まあ、来年でもいいんですけど、まあ、さあそれでは、はい、ここでクイズ、はい、お願いします。この要するにネイビーブルーのカーデン、うん、ハンマッチ、私値段聞いてませんか、あのも買ったのは知ってましたけど、うん、値段は聞いてなかったんで、はい、いいですか。いいですよ。4000円。ブー、あ、もっと高いですか。あのね、私がいつもね、安いものかなと思ってるじゃないの。まあいろいろあるんだろうけど。でもちょっと高めに言いましたよ、今私。4000円は。僕もね、いくらぐらいなのかなと思ったんだけど、うん、はい、これは7000円。ああ、なるほどな。7000円なんだけど、はい、まあ、だ8000円ぐらいになっちゃうんだけど、いろいろ消費税。だね、だけど、まあこのぐらいいいかなと思って。で、やっぱり、うん、ボタンがいいですね。そうなんだ。このボタンがおしゃれなのよ。これちょっとね、持ってこないで。これいい？これ、そうそう、これで見える。このボタンね。ボタンいいな。うん。今も見で、あの、今、あの、松田君が言ったけどね、これね、ヘビーなの。うん、うん、重いんだけど、はい、重圧感もあるんだけど、はい、あの、あったかい。それ、その部分。なるほど。うん。はい。それでは、第2問でございます。これはちょっとね、うん、あのタグがついてなかったんだけど、おしゃれデザイン、これあの私が好きな黒のパンツに、ね、はい、これでいいじゃない、黒のコートでもいいと思う、うん、これで、このなんかこのデザインが俺気に入ったのな、うんうん、これはね、うん、これよりはね、うん、ちょっと私見るには、うん、この縫製が、うん、こっちはかなりカチッとしてるから、このネイビーの方は、うん、こっちはね、うん、してないと言わないけど、うん、少し見るとあれだから5000円7000円でしたよね、こっち、うん、5000円ブー、いいとこ行ってるんですけどね、はい、4200円です。おー、はい、なるほど、はい、ということで、だからまあね、あの変な話、新しいニューアン買うと、うん、こんなものがもう1万円以上しちゃうと思うんです、はい、もっと本当は2万ぐらいで売ったんじゃないですか。そうかもしれない、ね、7000円で売る、そうですね、でこれはもう4000円だから、じゃあ5000円とかじゃないですかね。そうそうそう、でこれをあの買ってしまいました。おー、はい、ということで今日はあの古着のお話をしたわけなんですけども、はい、次回もまた違ったお店で買ってしまいました、うん、そうみたいですね、それでは次回をまた古着のストーリーをお話ししたいと思います。それでは See you。 チャンネル登録 Please! ネクスト動画も Together しようぜ。